2回接種して1週間経過した後に、その中で新型コロナウイルスに感染した人は、タイはこの新規感染者が増えているのは、こんにちは、人生に楽しい旅を、住明です。今回はワクチンの効果が出始めているという話をさせていただきます。このワクチンの効果があるのかないのか、そういったことによって海外旅行に行ける時期も見えてくると思いますので、ワクチンのことは大切なことだと思いますので、今回その話をさせていただきます。ただワクチン、副反応、また後遺症などちょっと怖いところもありますよね。そういったところも今回現時点で分かっているところをお伝えさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まずワクチンの効果が出始めているということ、そしてもう一つはワクチンの後遺症について、そしてタイが今観光で入れる状況にありますので、ただタイでもコロナのクラスターが起こりましたので、現在のタイの状況をお伝えさせていただきます。そして4つ目として、海外の小話としてマサイ民族は最強という話をさせていただきます。今回も盛りだくさんでお話しさせていただきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外の面白い話とか出入国情報、おすすめスポット、最新情報をお伝えしています。どんどん変化していく海外渡航事情、最新情報を追っていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それでは早速見ていきましょう。1月27日の記事になります。新型コロナ感染が 0.015% に減った、人口の 30% に接種したら起きたことというようなそういった記事になります。世界中が現在イスラエルのワクチンの接種速度に注目している状況です。まずワクチンに関しては、ファイザーのワクチンの接種を世界最初に始めたのはイギリスだったんですね。そのイギリスは現在人口に対してのワクチンの接種率が 9.68% になります。そしてその次にワクチンの接種を開始したのはアメリカだったんですが、こちらの接種率は現在 5.82% です。それではイスラエルはどのくらいかということなんですが、現在接種率が 30.77% となっていて、他国をずば抜けて先頭に立っている状況です。専門家はこのコロナウイルス、またワクチンに対して全体の人口の約 60% から 70% の人がワクチンを接種すれば集団免疫というものを形成できるというふうに予想をしています。それではですね、まだ 60%、70% までは到達してないんですが、 30% の人がワクチンを接種したイスラエルではどのような状況が起こっているのか。これはですね、12万8000人、その人たちがワクチンを2回接種して1週間経過した後に統計を取りますと、その中で新型コロナウイルスに感染した人は20人で、感染率は 0.015% にとどまっているということなんですね。ワクチンの効果が高いとされているこのファイザーのワクチン、このことを実際に接種を通じて確認した興味深い結果だと評価されているということです。また科学的な検査もされているようで、イスラエルでファイザー製のワクチンを2回打った人たち102人に対して血清学研究を進めた結果、98% の人が免疫効果を見せたというそういった研究結果も出ているということです。そして次、また興味深い記事なんですが、変異種のことが載っています。1月25日、イスラエルでより感染力が強いコロナ変異種を確認というそういった記事になります。イスラエルでコロナウイルスの新たな変異種が確認されて、危険性が高い可能性があると認められているということなんですね。イスラエルの参謀本部諜報局の報告書で、この変異種はより強い感染力を持っていることが確認されているということなんですね。ここで思いますのが、この変異種に関してイスラエルでは今までももうあったのかどうかということを私は思いまして、もし今までももうすでに現れ出していたのであれば、今イスラエルの感染者が少なくなってきているので、もしかしたらワクチンは変異種にも効き出しているのかなというようなことを思ったりもします。ただもしかするとこの変異種は現れたばかりで、これからどんどん広まっていくような状況であれば、ワクチンがこの変異種に効くかどうかというようなそういった実証がまだありませんので、今後のイスラエルの新規感染者数が増えていくのか、それともやはりワクチンの効果があってどんどん減っていくのか、ここを見ていくことは変異種にワクチンが効いているかどうかということを判断する上でとても大切になると思います。こちらの動画でもお話しさせていただいているんですが、海外旅行に今年行けるかどうかというのは、ワクチンが変異種に効くかどうか、それによって大きく左右されてくると思いますので、ここのところは今後注目していきたいところだなと思います。それではですね、イスラエルの感染者数がどんな感じで減っているか、そのデータを見れるサイトがありますので、そちらで現在のイスラエルの状況を見ていきたいと思います。イスラエルのここ14日間での感染者数なんですが、10万7105人で死亡者数は742人となっています。
こちら、昨日の新規感染者数に関しては3828人ということです。で、こちらのグラフを見ていただきたいんですが、現在第2波が来ていたようなんですね。そして第2波の頂点が1月の16日ぐらいになるかと思います。そしてそれからずーっと下がってきているような状態になります。過去30日ということで見ていきますと、1月の15日が5235人の新規感染者、そして8000人台とかそういう形で続いてたんですが、でここは1万人がいますね。そして7000人、6000人台、そしてずっと下がってきて3442人ということが1月24日です。そして1月25日はなぜかわからないんですが、一気に1万5000人いるんですが、ただ1月26日は3828人ということになっています。ちょっとここの1月25日がなぜこのような数字になっているのかはわからないんですが、だんだんと感染者数は減少しているような状況のようです。これがワクチンの効果なのか、たまたま第2波が頂点に達して、だんだんと新規感染者数が下がってきているのか、それはこれからの数字の変化も見ていくと分かってくると思いますので、またイスラエルの状況を取り上げていきたいと思います。客観的な事実として一つだけ言えるのは、イスラエルの新規感染者数は減ってきているというようなことでございます。それでは次、日本ではいつワクチンの接種が始まるかということなんですが、こちらは1月21日共同通信の記事からになります。政府関係者は1月21日、新型コロナウイルスのためのワクチンの第1弾として、ファイザー製のワクチン1万回分ほどが2月中旬に日本に届く見通しであるということを明らかにしたということです。また菅首相は最終的に全体として3億1000万回分を確保できる見込みだと話しているということです。ですので日本でも2月中盤から後半にかけて、また3月4月とワクチンの接種が徐々に始まっていくと思います。それでは気になるのが、実際にワクチンを接種するべきかどうかということなんですが、こんな記事を見つけました。1月27日の記事になります。WHO の発表では、妊婦や産婦は新型コロナワクチンを接種してはならないというような、そういった話が出ているらしいんですね。要するにお母さんの母体の中に子供がいる間はワクチンは接種してはならないというような、そういった話が出ているらしいんです。26日にですね、WHO は声明を通じて、新型コロナウイルスに関して高危険群でない限り、妊婦や産婦にはワクチンを進めてはならないと伝えたということなんですね。この高危険群というのはどういうことかというと、妊婦や産婦が医療従事者であったりとか疾患のある人々が高危険群ということなんですね。ですので体調が通常の人であればワクチンを接種してはならないというようなそういった発表があったらしいんです。それはなぜかというと、安全データがまだ不足しているため、現在までに妊婦や産婦を対象にしたワクチンの臨床試験が実施されていないというところもあり、そのような発表がされたようなんですね。ちなみにイギリスでも同じような理由により、先月妊婦や産婦は出産する時まではワクチンを接種してはならないというような、そういった指針を下しているということなんですね。ただですね、各国によって認識の違いがあるようでして、アメリカでは妊婦や産婦は新型コロナによる高い危険性があるためにワクチンを接種するリストから除外してはならないというように、そのようにこれまで反対してきたということなんですね。アメリカ側の主張としては、妊婦や産婦の人たちはワクチンを接種するのかどうかというのは自ら決定するべきだと主張しているということなんですね。このように WHO や各国で見解が違うようなんですが、妊婦や産婦の方は少しこのワクチンには警戒をした方がいいようです。またこれからお話しすることは、これが嘘か誠かわからないんですが、一つ私が聞いた噂としてお話しさせていただきますと、コロナに対してのワクチンというのは RNA というものに関係している可能性があるということなんですね。この RNA というのは DNA をコピーする役割を持っている、そういったもので、これから子供を作る人は気をつけた方が良いというような、そういった噂も聞きました。これは一つの噂ですので、イスラエルの例があるのである程度安心できるんじゃないかなというような、そういったところはあるんですが、今後の情報を見ながらリスク管理はしていく必要があるんだろうなと思いました。それでは次に、昨年の末から観光で行くことが許されていて、ただコロナのクラスターが発生している気になるタイの状況をお伝えさせていただきます。こちらバンコクポストからの記事になります。政府は1月の27日、新型コロナウイルスの新規感染者の数が819人だったと発表しました。この数字を見られた方、前回の動画を見られた方はおっと思われたと思うんですが、前回の動画でもお話ししましたが、今後新規感染者が一気に増えて800人ぐらいになるんじゃないかというような、そういったお話をさせていただいたんですが、その通り800人台になっているということです。
前回の動画をまだご覧になられてない方のためにお伝えしますと、タイはずっと新規感染者が減ってきて500人台、400人台、300人台、そして100人台ぐらいまで新規感染者の数が減ってきてたんですね。ただ政府が感染者のクラスターが著しいとされるサムットサコンという地域において、まだまだこの地域に関しては隠れている感染者が多い可能性があるということで、強制的な検査をすることを発表したんですね。そしてその強制的な検査は1日に1万人単位で新型コロナウイルスが陽性か陰性かということの検査をしていくというような、そういったことだったんですが、その検査が行われたために今回一気に増えてこの800人程度の新規感染者になったかと思われます。このバンコクポストの記事によりますと、この819の例に関しまして716件が強制的な検査によって発見された新規感染者、また92件が病院などによって発見された新規感染者ということでございます。そしてサムットサコンでは714人の新規感染者が特定されたということです。ですので明らかにこの新規感染者が増えているのは、この政府の強制的に1日1万人単位で検査をしている、その政策によるものだと思われます。そして政府の方針としては、1日も早く新規感染者数をなるべく多く発見して、そして隔離をすることによってコロナを封じ込めにかかる、そういう計画だと思います。もうそろそろ2月になりますが、この政策が功を奏してタイがコロナの封じ込めに成功するといいですね。またこれからタイに行こうとされている方からも、どこの AS 級ホテルがいいでしょうかというような、そういった質問もいただいてまして、 AS 級ホテルに泊まられている方からも、一概に値段が高いホテルが対応がいいというわけではなく、例えばルームサービスや買い物をお願いしても半日かかったりとか、部屋に不具合があってもなかなか来てくれないとか、そういったこともあったりするようですので、実際どの AS 級ホテルがいいかというのは値段というところだけではなく、各ホテルによって対応が結構違ってきているようですので、もし差し支えなければ隔離するためのホテルに滞在された方がいらっしゃいましたら、滞在された AS 級ホテルが対応が良かったか悪かったか、また Wi-Fi のつながり具合はどうだったかなど、これからタイに行く方々の助けになると思いますので、よければコメント欄で教えていただければありがたいです。それでは最後になりますが、マサイは最強という話をさせていただきます。まず皆さん、マサイ民族はご存知ですよね。アフリカのケニアやタンザニアのあたりに住んでいる民族なんですが、彼らはアフリカの中でも結構特殊な民族であったりします。例えばなんですが、マサイは国境を自由に行き来することが許されています。パスポートはもちろん持っていない人たちがほとんどですが、彼らはタンザニアに行ったりケニアに行ったりと自由に行き来をすることができます。なぜならば昔はタンザニアとかケニアとかそういう国境はなくて、自由にそのサバンナを移動して獲物を追いかけたりとか、そういうことをしていた。マサイは今も自由にサバンナで生活することが認められている、そういった民族になります。こんな話があります。マサイ民族とは違うある民族のおじいちゃんの名前にマサイという名前がついているんですね。そのおじいちゃんの名前の中にマサイという言葉が入っているんです。それはなぜでしょうか。それはですね、そのおじいちゃんが若かった頃の話に遡るんですが、数十年前、そのおじいちゃんと同じ民族の人たちはアフリカで村を形成して生活をしていました。そこである時に異変が起こります。マサイがやってきて、その村で飼っている牛を見つけてこう言ったんです。この牛はもともとは我々のものだったはずだ。お前たちは我々から牛を盗んだだろう。そのような疑いをかけられたらしいんですね。その時村は大騒ぎになったらしいです。マサイから疑いをかけられた。村から逃げ出す者、これからどうしていこうかとおろおろする者、みんなマサイを恐れて村全体がパニックの状態になったらしいんですね。そこでその村で一人の男が現れます。その男はマサイのところに行って、うちの村の牛はマサイの人たちから盗んだ牛ではない。それは多分勘違いだと思う。そういったことを話したらしいんですね。その話によってマサイは納得をしたらしいんですね。それによって村ではそのマサイに説明をしに行ったその若者を英雄として称えて、その男の名前の中にマサイという名前を付けたらしいんですね。そしてその男の勇気を褒めたたえたらしいんですね。その男が今年月が経ち、マサイという名前を持っているおじいちゃんらしいです。牛を盗んだじゃないかと疑いをかけるだけで一つの民族の村をパニックに陥らせてしまうマサイの戦闘力の高さ、それがわかるような話じゃないかと思います。椎名誠さんの小説では、ケニアにいる時にマサイの人たちが槍を持って象を追いかけていく姿を見かけたとか、そういった話を読んだこともあります。まさに最強の民族だなと思います。
今回はワクチンが世界で効果を表してきているということ、またワクチンによっての後遺症があるのかどうかという話、そしてタイの現在のコロナの状況の話、最後にマサイは最強という話をさせていただきました。本当に海外はまだまだ我々の知らないところがたくさんあるので、早くコロナも収まってまた海外に行けるような時代になっていくといいですね。それまでこのチャンネルでも出入国情報、またコロナ情報など配信していきたいと思います。いつもいいねとコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。今回もご視聴ありがとうございました。